後悔するな。すいません、俺が悪かった。ちょっと下がら。悪いけど死んでもらうぜ。何なんだ。すいません。おい。ああ。何？
だが金出せ。後悔するな。そうです。Hey. 可愛がってあげる。だらしない男だね。ひらめた。そうよ。いや。Yes. おい。
おい Yes. Huh? What? Yes. Ah. え おい え Oh? いや Beer. Hmm? 何 うん何 Yes.
え？はい。ああ。ん？ああ。ん？いや。ああ。ああ。
あああ。ああ。いや、ご無沙汰してました。よろしく。遅刻しそう。ちょっとそこな、すかしてんじゃねえよ。邪魔だ。おや
が欲しくてごめんなさい。おっそりゃないだろ。また負けちゃった。
この店は何時から開くんだ？誰？店ならまだ準備中だよ。橘不動産の話を聞きに来たんだが、あんたここの店の？店長だけど、もしかして人生一家の人？人生一家？なんだ、違うのかよ。おい、ちょっと。少しだけ話を聞かせてくれないか。あんた橘不動産にこのビルから追い出されそうなんだろう。何なのあんた。さっき言ってた人生一家ってのは？登場界の四次団体でこの店のケツ持ちしてたヤクザ。毎月きっちりみかじめ料を取ってたくせによ、橘不動産に追い払われちまう。極道が仇相手に退いた？ああ、呆れたもんだよ。このビルの他の店はもう橘不動産に立ち退かされたのか？ああ、ある時急に橘不動産が来て、このビルのオーナーになったから全員出てけってさ。中には橘不動産って聞いただけで店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。あんた家族で店に住んでいるのか？住む場所を別にする余裕なんてないからね。かみさんはビルに住み着いてるホームレスが怖いって奥から出てこなくなったよ。連中よこしたのも橘不動産の嫌がらせ。ホームレスにビルの中で小便させたり、大声をあめかせたり、不審火まで出しやがる。橘不動産の人間も毎日来るのか？最近来るのは無言電話だけ。夜通し何百回ってかかってくるよ。誰だ？橘不動産だ。なんで急に。どうしよう、5、6人はいる。生瀬さん、橘不動産です。入れてやってくれねえか。連中と話してみたい。安心しろ。何があっても俺が守ってやる。わかった。小田さん。どうも生瀬さん。どうすか、立ち退きの件考えてくれました？うちは出て行きませんよ。そうは言ってもこのビルはもううちがオーナーになってるわけだし、勝手な都合を並べて居座られちゃ困っちゃうんだよな。だからって毎日毎日嫌がらせしやがって。うちには赤ん坊だっているんだぞ。見ない顔だけどそちらさんは。ねえ生瀬さん、こんなヤクザに耐えると後が怖いですよ。あいにく俺は仇の人間だが、この店の用心棒と思ってくれていい。用心棒？誰に対してのです？橘不動産って仇ずらしたヤクザだ。別に部外者が何言おうが構いませんが、まあそれより今日はちょっと預かってきたもんがありましてね。これ人生一家の親分さんからです。何それ？今まで生瀬さんが人生一家に取られたみかじめ料、月3万の3年分に色つけて200万。生瀬さんの代わりに取り返しておきましたよ。極道から金を取り立てた。あんたらがか？ 200万。それとうちの社長から気持ちとしてプラス200万。お子さんのミルク代にもう200万かな。
生瀬さん、もうこれで手打ちましょうよ。早いとこのビルから出てっちゃもらえませんかね。金の問題じゃねえ。俺はな、勝手な理屈で弱い者の人生好きにできるって、あんたらのその態度が気に食わねえんだよ。綺麗事はよしましょうや、生瀬さん。もうこれ以上ごねてもあんたのもらいは増えませんから。あ？見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ、こら！何か？あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが橘不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほどまっとうな人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし。何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん、今夜あたりお電話いただけそうですね。いいお返事を期待していますよ。今時こんな街で妙な正義感匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。あんたこの店閉めて出ていくのか。出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってのによ。あんたさっきまでいた他のホームレス仲間はどうしたんだ。もうここでの仕事は済んだってさ。次のとこに移されてったよ。次のとこどこだ。さあね、いろいろだよ。橘さんとこは手広くやってるから。どういう連中なんだ橘不動産ってのは。何が目的か知らんけど、あそこに関わんのはやめときな。あの人たちはカムロ町の闇だよ。闇？俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽど怖い。カムロ町中に目と耳を張り巡らせてるから、相手がヤクザだろうが弱み見つけ出してすぐに金玉握っちまう。人生一家もその手で追い払われたってわけか。聞いた話じゃ、人生一家の組長この間東上会本家から揺り詰めさせられたらしいよ。何？本家への上納金ちょろまかしてんのが匿名で作られてね。もっとも作られたのはそのほんの一部。全部ぶちまけられたら組長絶対殺されるっていう。なるほど。橘が小出しにチクって脅しをかけたってことか。別に俺は橘さんとこがやったなんて一言も言ってないよ。ただヤクザのそんな弱み探り出せんのあそこ以外にはまずないだろうけどね。俺があとあんたに言ってやれるのは、橘からは手引けって忠告くらいだね。